お久しぶりです。今回は地下に潜ってブランチマイニングをします。ブランチマイニング行動へは普通に拠点から直接つなぐ感じで。ほりほり。ほりほり。掘り進めてたら峡谷にぶち当たってしまった。くっそめんどくせえ。ぶち当たってしまったものは仕方がないので制圧しておきます。放っておくとモンスターが湧きまくってうるさいし、仕方ないね。よし、制圧完了。さっきの探索で鉄が少し手に入ったので、拠点に戻って精錬中。よしよし。これである程度装備を整えられるね。まずはモンスターとの戦闘が楽になるように盾をクラフトして。鉄装備を一式揃えるには少し数が足りないので、鉄のツルハシを2本クラフト。で、残りの鉄でレギンス以外の鉄装備をクラフト。オッケオッケ。アイテムを一通り整理してきたので階段掘り再開。そしてその直後に別の空洞を掘り当てるという。作業が進まねえ。制圧制圧。あ、廃校だ。さすがに廃校の制圧は時間かかりそうだし、先に他の場所から制圧しておこうかな。終わった。このまま廃校探索に行こうかと思ったんですが、時間かかりそうなんで先に階段掘りを終わらせておくことにします。ということで作業再開。ほりほり。ブランチマイニングをする高さまでたどり着きました。あとは空洞になってる部分を塞いでおきます。うめうめ。うめうめ。終わった終わった。さっきの空洞で手に入れた鉄を使ってレギンスを作って。これで準備完了。いざ、廃校探索へ。廃校ナウ。廃校の攻撃系めっちゃ怖い。廃校初チェスト発見。微妙。は？こっぱ。防具がなければ即死だった。お。スポナー部屋だ。これはゾンビスポナーっぽいね。え？
今のガードできてないのか。とりあえず石の剣だけクラフトして戻ってきました。迷わずすぐに戻ってこれる場所でよかった。とりあえず今拾えた分だけでアイテム整理。電車ごっこかな。なんかいろいろ寄ってきた。こういう場面の子供ゾンビはマジで厄介。ふう。回復してたら敵がいなくなってたので今のうちに制圧しちゃおう。よし。そしてなんか来てる。お帰りください。ところでこのゾンビスポナー、中で回ってるゾンビ防具つけてないか。うん、どう見ても完全に防具つけてるねこれ。そういえばまだチェストの中身を確認してなかった。上位金リンゴ美味しいです。上位金リンゴ以外は全体的に微妙かな。序盤なので割とありがたいアイテムは多いですが。ちょっとアイテム溢れてきたし、少しアイテム整理しておきますか。は？ちょっと。今日は薬日だわ。アイテム回収。スポナーが吹き飛ばされなかったのは不幸中の幸いかな。あれ？足がない。まあいいか。それにしても、周辺はある程度湧き潰ししておいたはずなんだけど、あのクリーパーはどこからやってきたんだろう。あ、ここだわ。こんなところに通路があるなんて全然気がつかなかったよ。気を取り直して探索再開。二つ目のチェストを発見。ゴミ箱でした。ちょっと荷物が溢れてるからここで一旦整理しておこう。おっと。シルバーフィッシュ入りの石って1.13からワンクリックで破壊されるようになったんですね。これでテクスチャでも入ってない限りシルバーフィッシュを回避するのはほとんど不可能になったのかな。まあ、私が今入れてるテクスチャは変更されてるので気をつけておけば特に問題はないんだけど。どっちも微妙な感じ。アイテムがいっぱいになったので一旦帰還。アイテム整理だけ済ませてさっさと探索に戻ります。5個か。ダイヤツルハシとエンチャント台で5個必要だから最低限って感じ。ダイヤ以外特に見せ場もなく2回目の探索が終了。探索は動画にできないシーンが多くて編集が結構大変。
レッドストーンと金がある程度集まったので時計を作っておく。この時計テクスチャめっちゃ便利。微妙。相変わらず見せ場のないまま3回目の探索も終了。4回目。この廃校7つ目の宝箱。お、ダイヤだ。やっぱり7は幸運の数字なんですかね。ぶっちゃけ、2個じゃ代役はくらいしか作れないですが。まあまあかな。10個目のチェストを発見。この廃校、チェスト多くね。お、これはレコードチャンス。やったぜ。お仕事お疲れ様です。もう休んでいいよ。この探索2つ目のダイヤ鉱脈を発見。5個、まあまあかな。3つ目。2つだけか。よし、これで廃校完全制圧完了かな。あとは鉱石と蜘蛛の糸を集めつつ拠点に帰りますか。帰ってきました。結局今回ブランチマイニングしなかったけど、探索で結構鉱石が手に入ったし結果オーライってことで。それでは、ご視聴ありがとうございました。またね。